はスローだ。フェアリーランドに希望の光をもたらす。100年に一度誕生する花の妖精。さあ、運命の子フローだ。皆の限りある時を楽しんだよ。女王様、輝くと、とっても不思議なことが起こるのよ。
なよ。秋になるとね、風のせいのつく爽やかな風が高原を滑るように走って、これに乗るととっても気持ちがいいのさ。レッドさん、僕たち水の妖精には永遠の命がある。だからどんなに時間がかかるところでも君を連れていくことができる。ずっとずっと一緒にいられるんだ。たったの3日間だけなんだ。君は僕と一緒にいたくないのか。マーサ、聞いて。私はあの花が咲いている3日間だけ生きられるの。それが私の運命。花が咲いている3日間。でも私はとっても幸せよ。あなたに出会えた。そしてメロディーやルルにも。二人の出会いが僕を変えた。